よしよし。まめな男です。お、これはもしかしてチーズとかあるのかな。どうですかこのブルーチーズは。なんか濃いじゃないですか。濃いですね。でもすごい色が変わってますね。謎のゲル状チーズと乾杯。雨だね。いい動画もらさすが分かってるね。中の味噌がさちょっと温まるといいんだよね。